ミッドナイトの伝説のストーリー。当時は本当に命がけで飛んでましたね。スティーブはいつかミッドナイトのメンバーになれるのかな。敵戦のスティーブです。今日は本当にもう特別に皆さんにすごい日本の80年代あたりからかな有名なもう全世界で知られているミッドナイトのメンバー、現役のメンバー集まっていただきました。現在の会長さんもいらしていただいて、います。よろしくお願いいたします。ちょっとミッドナイトについて、特にその当時の80年代ですか、の、歴史っていうか、なぜこのチームができた、作ったのか、メンバー、当時のメンバーとまた集まった時にこう一緒に走ったことについてなど、チームを作ったきっかけについてちょっと聞かせてください。そうですね、僕は2代目なんで、先代の会長が作られたんですけど、1982年にスタートをしてます。で、前身にアメリカンカークラブっていうのがあって、そこから派生して、ミッドナイトっていうのができてるんですね。顧問とその当時の会長が、やっぱりどこにも負けないやっぱりチームを作りたい。当時、東名レースが全盛でしたので、そういうのを勝っていくためにと言いましょうか、チームをそうですね、作ったって感じですね。すごい当時はやっぱ厳しくて、80年代はもうザ体育会系という感じで、もう走りが悪いと会長にぶっ飛ばされて、ステッカー剥がされるみたいなね、厳しいですね。もう気合入ってないと。メンバーになるには当時何かが必要な、そうですね、最低限150キロ以上出ることっていうのがなんか暗黙の了解みたいな感じでしたね。かつやっぱり踏み切れること、その300キロ出る車を持ってるぜという人はよくいるんですけど、やっぱりそれをきっちり踏み切れるかっていうところがやっぱ大事で、そうですね、それができるのがやっぱり入会のあれかもしれないですね。メンバーは当時は何名ぐらい？大体100名ぐらいいるんじゃないですか。今までステッカーを貼ったという人間全部で言えばそのぐらいだと思いますね。すごいですね。当時は80年で40年近く経ちますよね。そうですね。ミッドナイトはちょうど今37年。37年のチームってなかなかそういう長くこう続いてるチームってあんまりないんじゃないですかね。そうですね。と思います。特にミッドナイトって日本以外のもう海外とかアメリカでもう知られてますよね。有名なチームですね。それはなぜでしょう。なぜその伝説があるのか。やっぱりまず走り屋の聖地といいましょうか。最高速があったり首都高があったり04があったりドリフトがあったり、箱根ワインディングがあったりとか、ストリートレーシングが結構発達してた国だと思うんですよ。そこでやっぱりトップでやるという自負を持って誰にも負けないというやっぱ意志がすごく強かったと思いますし、そういう人間がやっぱ集まって
来てましたね、ミッドナイトには。車のジャンルは結構バラっていうか、ポルシェもあったり、ヨーロッパ車もあったり、日本車もあり、基本的にポルシェクラブで90年代に GTR が復活して、でうちのクラブでもやっぱり一気に GTR が増えましたね、32から始まって、まあ、いわゆる映画にもなりましたけど、湾岸ミッドナイト、世界を、まあ我々がやってたと。何か当時の、まあ、昔の話でもいいんですけど、最近の話でもいいんですけど、なんか面白いハプニングっていうか、何かの当時は行動でやっぱり、ね、勝負っていうような時代でしたから、まあ本当に毎日そのバトルしてですね、湾岸だけにとどまらず、首都高とか、箱根まであちこち遠征して、まあ勝負して、勝ってと、いうことをもうただただ繰り返してただけですよね。やっぱり速いっていうのをやっぱり認めてもらうにはやっぱどんどん勝負して、まあ、そういうところからやっぱ噂が立ってきますから、負けられないっていうのが、フロントガラス越しでやっぱ見えますからやっぱり気が締まるというか、まあ、当時は本当に命がけで飛んでましたね。サーキットなんていうのは結局安全なところですから、要するにスポンジバリアがあったり、危ない高速コーナーにはすごいこうエスケープゾーンがあったりとか、そんなところで300キロ出しても別に偉くないじゃんと、ストリートでその命本当にミスったら死んじゃうというようなところで、まあ、全開で踏み切る、そこで勝負するのが本当にその20代の時にやっぱりこうオスのエナジーというか、ある時はもうやっぱり気持ちよかったですね。髄まで満足する感じでしたね。その闘争本能というか、で今みんな、まあ、50前後になって、子供をお持ちの方が多いだろうと思うんだけど、子供たちから見るとこれからメンバーになりたいな、パパみたいになりたいなっていう、やっぱり若い子にもそういう影響っていうか、それもありますよ、これから。コードレースっていうのはもうできる時代じゃないですから、今は、もうそれはまあ昔の第一次世代のミッドナイトで、まあ終焉をして、でまあ新生ミッドナイトはまあイリーガルじゃなくてね、リーガルな部分として、まあサーキットでまたその輝ければいいなと思ってます。いいですね。じゃあ若い人にも車の良さをね、やっぱり伝われるといいですよね。そうですね。やっぱり面白いし、車を限界のところで操るっていうのは、ものすごく気持ちがいいですし、またその自分のこういわゆる愛機というかマシンというものを所有してそれを限界で走らせるっていうのはやっぱものすごい楽しいしエキサイティングなんで、それは多分未来英語変わらないことだと思うから。まあ今その若い人とか車あまりこう興味ないとか、ありますけど、やっぱり僕もバイク16歳でバイクばっかり興味いってたところに、まあ、ミッドナイトのその ABR の赤い 130Z を初めて見て、まあ、衝撃受けて、車一気にこう、興味を持ったっていうのがありますから、逆に今度僕らがね、そういう若い人たちに、かっこいい車いいなって思ってもらえるような、存在でありたいなと思います。安全に楽しくスピードも出しながらやりましょうっていう、これをインタビューを通じてこれ視聴者のみんなにねこう伝わるといいですよね。こう分かってもらえる。でも車の楽しさ、良さ、若い人にやっぱり分かってもらいたいんですよね。若者もまた増やしてね、活性化できればいいなということですよね。すごくいいです。本当に今日はもうここまでね車集まっていただいて、会長さんのおかげで、ありがたいことでございます。本日は本当にありがとうございました。また
20年後でもまた取材してください。クラブもっと盛り上げてますから。我々は70歳で、はい、2040年40年にまたここで、でやりましょう。それは楽しみにしてみたいですね。今大国に着きました。楽しい夜でしたね。伝説のミッドナイトクラブと一緒に走れるっていうのは夢のようなことですよね。本当にやっぱり時代にもうカークラブもそうだし何でもそうなのに時代に合わせる必要があると思うんですよね。昔の80年代と今2020年ってだいぶいろいろ違ってきましたよね。このクラブもこれからも多分変わると思う。いろんな意味で。でもすごい人たちが、いっぱいいます。この動画はスティーブ的視点に一つの歴史の、一つとしてミッドナイトの伝説のストーリーが、残したいなと思います。多分ミッドナイトチームもこれから、変わると思います。そので新しい若い人も入ってくれるように同じミッドナイトのステッカーがいつかあなたの愛車にも貼っていけるように一つの夢かもしれないんだけど、可能だと思いますね。スティーブはいつかミッドナイトのメンバーになれるのかな。どうでしょう。少なくても今日一日だけでもミッドナイトのメンバーとして一緒に、させていただいたことは本当に光栄でした。また、皆さんにお会いしたいと思うし、サムズアップですね。日々前進という感じでやっていきましょう。では次回まで。大国からスティーブで来てのスティーブでした。